皆さん、こんにちは。はい、こんにちは。皆さん、お元気ですか？はい、元気です。皆さんもお元気ですか？はい、私も元気です。はい、皆さんの趣味は何ですか？私の趣味は写真を撮ることです。どんな写真を撮っていますか？生活や友達の写真を撮っています。ああ、面白いですね。センターに来てから写真をたくさん撮りましたか？いえ、まだです。勉強は忙しすぎて時間がありませんでした。そうですか。次の休みの日、一緒に写真を撮りに行きませんか？はい、いいですよ。皆さんの趣味は何ですか？私の趣味は料理をすることです。一番好きな料理が何ですか？鍋料理です。はい、いいですね。皆さんは鍋料理を食べたいですか？はい、皆さん、週末は暇だったら作ってあげます。はい、ありがとうございました。はい、じゃあまた。はい、じゃあまた。